どうも、タブヤンです。エピローグ。天空城からの続きです。あれ、ここで暮らしましょう。いや、嫌だよ。ここで書き留められる。ほう、伝説となるのかな。デスピサロ、そんな歴史なんて興味ないよ。今を生きるですよ。今を生きるね。ルーシアはいないのかな。ルーシア、おーい、あ、いた、ルーシア。あ、ドラン、ドラン戻ったのかも。また元気でな、ドラン。あれ、扉閉まってる。ここでセーブできないのかな。あら、できないね。オッケー。どうもね。やった、コントローラー置いていいのかな。長かったね、ここまで。天空城だ。これから天空城を気球みたいに使わせてくれたらいいのにね。大陸ごとお城ごと。勝手に動いてますよ。やった。あ、これから気球でいろいろ回るのかな。皆様クリアできました。イエーイ。いやードラクエシリーズね、ドラクエ1とね、ドラクエ3はね、実況する前にプレイしてたんですけど、あ、移民の町だね。移民の町やらないとね。サントハイムだ。アリーナも壁壊さないでね。あのドラクエ3もね、途中から実況したんですけどね、まあほとんどあの実況なしのプレイだったので、ドラクエ4がドラクエシリーズ実況デビューみたいなもんですね。いやー、面白かったな。やっぱリメイク版なので楽しかったですね。ファミコン版でね、子供の頃にプレイしたので。いやー、ライアンのバトランドですね。ライアンが紹介してくれてますね、勇者を。わー、これ寂しいな。こうやって一人ずつ送っていくっていうのがね、ホフマンの家ですね。一人ずついなくなってくるのはちょっとね。世界中に住んでるからな。あっと、ここはデスピサロの故郷というかね、ロザリーのとこだよね。ロザリーヒル。ロザリーどうなったんだろうね。死んだんでしょうね。一番お世話になったエンドールですね。あれ、あ、レイクナバか、ここはね。
ネネと、あ、そっか、家レイクナバじゃないもんね、もう今エンドールだもんね。トルネコが一番いいよね、もう家族いるんだもん他みんな独身だもんね、若いから。あ、あの一つだけなんか平地があるとこ、なんだろうあれ、気球降りれるのかな。まあね、とミネアの実家ですね。ということは今気球に乗ってるのは勇者一人？あ、まだ、あ、お墓参り行ってただけか。モンバーバラに戻ってきたんだ。おっと、マーニャとミネアが大人気。また踊り子として働くのかな。あ、働くんだ。勇者にはちょっと目の毒ですよこれまだ未成年でしょ勇者。まあね、ミネアとマーニャと同じ宿屋に泊まってたからね、ちょっとはね、慣れたかなさあ、勇者一人で一体どこへ帰るというんでしょうか。帰る場所のない勇者、故郷の村に帰ってもこの状態ですからね。移民の町みたいに町作ったらいいんじゃね。最後までご視聴ありがとうございました。次回のドラゴンクエストシリーズでまたお会いしましょう。次はドラクエ5かな、リメイク版があるみたいなんでね。また正式にはツイッターでつぶやきたいと思います。それではまた、さよなら。勇者はもう寝ます。
セーブできるんだ。